赤道儀のね、誤差を0度にする方法についてです。こんにちは、すみやです。今日はドワーフ3のね、新しいアップデートについての第2回目です。昨日はね、ガイドが非常に使いやすくなってますよという話をしましたが、今日はね、赤道儀モードを追い込む方法についてです。以前ね、赤道儀モードを簡単に使える方法があるよということで、いくつか動画をアップしましたけれども、だいたい5度未満になるとね、ドワーフ3は赤道儀モードが使えますよというふうに言ってくれてね、それで十分な機能を果たしていたんですけれども、やはりね、もっと正確に赤道儀モードを使いたいよという要望に応えてなんでしょうね。赤道儀モードを4度じゃなくてね、0度にする方法について今日はお話ししたいと思います。昨日ね、三脚の上に乗せて赤道儀モードを使ってみました。レンズをね、星が見える方向に向けて撮影してね、どれぐらいずれているかっていうのを表示してくれます。で、最初はね、1度とか2度とか、それぐらいの誤差があってもですね、それをさらに細かく追い込むような機能が追加されてね、さらに詳細に調整するというモードが入っていますね。はい。ちょっとこれで見てみましょうか。天体モードにして、そして赤道儀モードにして、動いてますけど、昼間なのでね、失敗します。調整するモードがね、この終了のところに出てくるようになりました。こんな感じでね、調整できるようになりました。それからね、アンドロメダ銀河をね、撮っていたんですけれども、その撮影が終わった後に、パラメーターで調整ができるんですね。曲線というね、トーンカーブの調整のサイズがね、非常に大きくなりまして、スマートフォンの小さな画面でも操作が非常にしやすくなりましたね。もう少し大きなね、モニターを使えばさらにね、使い勝手が良くなるんじゃないかなと思いました。はい。後でね、それの動画を見ていただきますので、ぜひご覧ください。どうぞ。昨日のね、写真を見ようか。はい。Google フォトに載ってるはずなんだけどな。で、これが昨日ね、撮ったアンドロメダ銀河です。で、これでね、編集をやると、非常に綺麗になりますよ。ダイナミック、補正、ウォーム、クール。ウォームはちょっと赤っぽいけどもね。はい。補正、ダイナミックがなかなかいいかもしれませんね。はい。補正だとちょっと周りが白っぽくなっちゃいますね。はい。調整で明るさを上げてみましょうか。うん。ちょっと上げすぎ。これぐらいかな。
コントラスト。コントラストを上げると、くっきり感が出てきますね。HDR。エフェクト。うん。HDR にするとね、かなりね、明暗さがくっきりとしてくるので、いい感じですね。はい。こんな感じで、アンドロメダ銀河、なかなか、いい感じに出ますね。はい。ちょっとこれでコピーを保存しておきましょう。はい、保存しました。やっぱりね、明るさが違いますよね。うん。ちょっと中央が白飛びしてる感じですけれどもね。はい。こんな感じで映っています。これぐらいがいいか。はい。昨日はね、シースター S30 でバラ星雲も撮っています。なかなかいいよ。それからオリオン大星雲も撮ってます。これもいいですね。シースター S30 で撮ったスバルですが、プレアデスセダン。ちょうどね、飛行機が通ったんですね。で、飛行機の航跡があったので、ライブ配信見てた方は、突然流れ星が飛んだのかと思ったら飛行機だったということです。それでね、AI ノイズ除去をやってみたんですけれども、残念ながらシースター S30 ではこの飛行機の航跡はノイズ除去では消えなかったですね。はい。将来的にはね、そういうこともできるようになるんじゃないかというふうに思われます。寝床からね、このドワーフ3とかシースター S30 をね、スマートフォンの画面ピッピッピッと操作をして撮影を始めたりとか、ドワーフ3に至ってはね、寝床で今から何を撮りなさいという予約設定をしてね、同期を押して、で、グーグー寝ると。で、朝起きたらもう完成してるという形になるわけです。ものすごく便利ですね。スマート望遠鏡の次の課題はですね、水平出しを自動でやってくれる機能。いわゆる三脚もセットになってね、三脚が自動的に水平出しをやってくれる。あるいは赤道儀モードのね、設定をやってくれるということになるとね、さらに利便性が高まると思います。そういうスマート望遠鏡がひょっとしたら出てくるかもしれません。というかそういうのを期待したいところですね。初心者が一番最初につまずくのは水平出しですよね。あるいは赤道儀モードの設定です。で、これがね、やはり一番めんどくさい。今、手動でやらなきゃいけない。油圧式の三脚を使うとかなりね、楽にはなりますけれども、やはりね、ここは全自動じゃないんですね。だから、将来的にはね、三脚一体型のスマート望遠鏡で、三脚が自動で水平を合わせてくれる。天の北極にちゃんとね、望遠鏡を向けてくれる。そういう機能が入ってくるような気がしますね。そういうね、すごいスマート望遠鏡が出てくるかもしれませんね。そうなるとね、子供でもね、このスマート望遠鏡を使って天体観測が楽しめる時代に入るんじゃないかなというふうに思います。大人もいろんなね、細かな調整とか、そういうのを心配せずに天体観測でいろんな星雲や星団、銀河などを見ることに集中できるような時代になるんじゃないかなというふうに思います。今までの天文業界というのはどうしてもね、望遠鏡を使いこなせる人が偉いみたいな、そういう時代だったんですけれども、そういう望遠鏡を使いこなす技術は全部ね、スマート望遠鏡にお任せすればいいという時代に入るんじゃないかなという気がします。ドワーフ3、新しいね、アップデートで、またスマート望遠鏡の世界がね、さらに進化しているという感じですね。この2025年にはさらにすごいスマート望遠鏡が出てくるかもしれませんし、そういうのを期待したいところですね。スマート望遠鏡が短時間に設定を終わってくれて、私たち人間はスマート望遠鏡が撮影している天体を純粋に楽しむ時代に2025年は入るんじゃないかなと思っているところです。流れ星も撮れるって話があるんですが、四分刻流星群。今夜からね、
星空ライブでもライブ配信やりたいと思いますが、ドワーフ3でも本当に流星群が撮れるのか試してみたいなと思っているところです。スマート望遠鏡の最大のメリットは何かと言われれば、簡単で軽量コンパクト。これが一番なんですけれども、それ以上にすごいのはやはりね、かなり空の明るい都会でもいろんなね、フィルターが内蔵されていたり、センサーの進化を最大限活かしてですね、都会では見えなかったようなね、カラフルな星雲や銀河や星団を楽しむことができるというところにあるんじゃないかなというふうに思います。2025年の天文界はやはりね、スマート望遠鏡がさらに進化していく時代に入るんじゃないかなと思います。お金がかかる、それを使いこなす技術が必要だ。このね、大きなハードルを超えてきたのがスマート望遠鏡ですね。本日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。えい、えい、えい、えいと。